はい、こんにちは。今回は初秋の夕暮れの風景の描き方を解説していきます。絵の具はアムステルダムのアクリルカラーで、使った色は概要欄に書いておきます。で、まず黄色と茶色を混ぜ合わせた色を上からだいたい 2,3 センチぐらいのところまで塗っていきます。で、次に黄色を加えて少しずつなじませながらグラデーションをきれいにつけていきます。で、ここからさらに今度は白を加えて、下に行って上に戻ってという感じできれいにグラデーションをつけていきます。で、今回もこの下地にジェッソを塗っています。で、一番粒子の細かい S のタイプですね。これを塗っておくと発色も良くなりますし、絵の具の定着も良くなるのでおすすめです。で、赤をほんの少し白と混ぜて、そこに黄色を少し加えて淡いオレンジ色を作ります。で、これも綺麗にグラデーションになるようにしていきます。で、ここからは地面の部分になります。で、茶色を塗ったら、この微妙に少しこの境目をふわんとした感じにしておきます。で、しっかり濃い色で茶色を塗って、この境目はあまりこうパキッとしないようにふわっと少しグラデーションがつくようにしておきます。で、一番下に黒を塗っておきます。で、このグラデーションをきれいに塗るポイントですが、この途中で筆を離してしまったり途中から入ってしまったりすると、こう変なムラができてしまうんですね、色の。なので、隅から隅まで、端から端まで筆を走らせるようにするときれいなグラデーションが描けます。ちょっと画面が光ってしまうので右側に高さをつけました。で、雲は一番最初に上の方に 2,3 センチぐらい塗った色と同じ色で雲を描いていきます。で、いつも雲の描き方はこのように土台を描いたら、ブラシでぼかして、それから明るい部分と暗い部分をつけて描いていくんですが、今回はもう簡単な描き方でこの土台の色だけで表現して描いていく方法なので、今回は簡単な描き方で描いていきます。で、今描いたら何にも絵の具のついてない筆でこのように表面をふわふわふわっとなぞるようにして、綺麗にぼかして土台の空となじませていきます。で、この今のままの状態だとちょっと筆のストロークがとても残ってしまっている状態になっているので、このように、ブラシでふわふわっとぼかしてあげることでふわっとした綺麗な雲に仕上がります。これは少し雲が乾いているときは筆を少し湿らせて水気をしっかり拭き取った筆でぼかしていくといい感じにふわふわふわっとこのようにぼかすことができます。で、これで雲が描けたら、今度は遠くの方に少し森のような木の塊を描いておきます。で、今この土台を描いたら、今度は少し硬めの筆で黒をポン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 とこのように軽く叩くようにして描いていきます。これはまだ土台の段階で、この後色を少しずつのせていきます。そしたら今度は手前の木を描いていきます。これもまず黒で枝を描いたら、
今度は先ほどの森の部分を描いたのと同じように少し固めの筆でポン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 と叩くようにして黒で葉っぱを描いていきます。これも後で上から少し色をのせていくので、これは土台の部分になります。で、今度は左側の木ですね。そうしたら先ほどの空の部分に一番明るい部分の火を描いていきます。これは少し乾いてから半乾き状態になってからこのように白を入れてあげるといい感じにこの火を描くことができます。これ乾いてないと色が馴染みすぎてしまうんですね。なので少し半乾き状態になってから一番明るい部分は入れるといいと思います。で、この下の部分の雑草の部分はハケを使ってポンポンポンと軽く叩くようにして、黄色と茶色を混ぜ合わせた色ですねを入れていきます。そこにちょっと、白を加えて明るさを調節しながら入れていきます。そしたら今の色に少し赤を加えてオレンジ色にして、この空の色と同じような色合いですね。このペインティングナイフの、横の部分につけてこのように火の当たっている部分に描いていきます。で、このナイフの先端を使ってちょっとしたこの小枝を表現するためにこのように傷をつけていくといい感じに小枝を表現することができます。で、つきすぎてしまった部分はこのように指でポンポンポンと触ってあげるといい感じに馴染んでくれます。で、左側の木にも明るい部分の日の当たった部分を描いていきます。ペインティングナイフの片側に絵の具をつけてこのように触れるだけですね。ポンポンと触れるようにして明るい色をつけたら、今度はこのペインティングナイフの先端の部分を使ってこのように今つけた色を少しずつこうガリガリガリっとガリガリガリっとするような感じで伸ばしていきます。ちょっとこのガサガサとした木の質感を出すためにこのようにナイフを使って描くといい感じにこの木の質感を表現しながらこの火の当たっている部分を表現することができます。このように片側につけたら先端でこうキュウリの千切りをねするようなイメージですかね。このちょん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 とこう触れるだけですね。叩くようにしてあげるとこの木の質感を表現しながら火の当たっている感じを簡単に表現することができます。で、次は一番手前の木を描いていきます。これは、しっかりと厚塗りをしてたくさんの傷をつけて完全に乾かしてから上から色をペインティングナイフでのせていく、木の幹の質感を出した木の描き方ですね。まずたくさんこのように厚塗りをした木にペインティングナイフの先端を使ってたくさんの傷をつけていきます。この段階でたくさん傷をつけておくと後々ペインティングナイフで色をつけた時にいい感じに仕上がるのでたくさん傷をつけていきます。この木の丸みを沿ってこのくるっと少し半円を描くようにして左右に入れたら今度は縦に斜めにたくさんの傷をつけていきます。で、この描き方はペインティングナイフ一本で描く風景画という動画で以前、詳しく紹介していますのでよかったら参考にしてみてください。で、完全に乾いたらこの上から少し明るいトーンの色をこのようにペインティングナイフの裏側に薄くつけて
ポンポンポン叩くようにしてのせていきます。で、乾きにくい時はドライヤーなどを使って乾かすといいと思います。まあ、あとは薄く裏に色をつけて、この明るい部分と暗い部分に色をのせていくだけですね。これはもう本当に裏に薄く色をつけたら、ポンポンポンとこのように触れるだけで、この最初にたくさん凹凸を、凸凹をたくさん傷をつけてあるので、このボコボコした部分にだけ絵の具がついてくれるんですね。そうすることで、この木の幹の質感を表現することができる描き方ですね。この描き方はとても木の質感をリアルに表現しながら深みのある表現をすることができるので、とてもいいと思います。このペインティングナイフを使って描く描き方は、この筆では表現できない、しにくい部分も表現できると思います。で、この夕日の色合いと同じ色合いで、木に、日の当たっている部分ですね、夕日の当たっている部分、それから遠くの森の部分と雑草の部分にも同じように夕日の、色合いと同じような色合いで、ね、ふわふわっと、軽く叩くようにしてのせていきます。で、これはまた今の色に少し白を加えたり、少し茶色を加えたりして濃淡をつけながら描いていくと、いい感じにこの夕日がふわっと差し込んで反射している感じを表現することができます。で、木の影を描き込んでいきます。そしたら黄色を葉っぱの日の当たってる部分にポンポンポン叩くようにして軽く入れていきます。これも全体的に描くことで絵にまとまりが出てきますね。そしたら最後に黄色と白を混ぜた色をナイフの片側につけて、この一番手前の木の日の一番当たっている部分につけていきます。で、ここで明るい、一番明るい色ですね、この夕日の色合いと同じ色合いで、このように、少し強めにつけてあげると、強いこの日差しを表現することができますし、これを柔らかい感じの色合いにすると、この柔らかい日差しを表現することができますし、この木に当たっている光の度合いによってかなりこの印象は変わってくると思います。で、この左側の木にも同じようにつけていきます。で、この影の部分は描きにくかったらこのように筆で描いてもいいと思います。で、最後にこの枝を描き加えていきます。で、これで完成です。よかったら参考にして書いてみてください。最後までご視聴くださりありがとうございました。チャンネル登録もよかったらよろしくお願いいたします。